水曜中華の日だユンタンジャ出番ですよね。時間となりました。時の針は11時を回りまして、本日は4月の20日金曜日、旧暦のうちのあぐみでは3月の5日夏日。さあお送りしていきますユンタンジャ出番です。今日も1時間お付き合いをいただきたいと思います。さあね、もうお天気の方もね、昨日から本当にこう青い空が見えてくるようになってきましたね。だっても沖縄気象台11時発表天気予報によりますと、風の方も東の風のちやや強くということになりますが、お天気は晴れ、夕方から曇りということでございますが、日中の最高気温は26度ということでございます。ちょっと汗ばむかなという感じがいたしますけどもね、まあ、私たちスタジオの方ももうクーラーがね、はい、入ってるわけなんですけれどもね、読谷村のねお天気の方も、現在23度ということでございましてね、お天気の方、気温の方もね、風は本当に東の風、現在 5.4 メートルの風が吹いているということでございましてね、読谷村地域振興センター上空はこんな感じになっているということでございますね。さあ、本当に心地よい風の中という感じがするわけなんですが、東の風なのでね、ちょっとこう影に入ると本当に涼しくなるんじゃないかなと思ったりもします。まあそんな、感じでこう外に目を向けますと、やっぱりこう緑が鮮やかになってきましたね。新緑青く、今朝の新聞には、今朝ですね、はい、デーゴの花もね、そろそろ咲いてきたということでございましてね、至るところでまた、花カレンダー、フラワーカレンダーみたいなものが、聞こえてくるんじゃないかなと思ったりもいたします。今日はまたそんなところのお題も、お伝えできるかなと思ったりもしながら、今日1時間お付き合いください。お相手はナクセントマルです。いたしくうにぎえさびら。さあお送りしていきますユンタンジャ出番ですよ。今日も1時間お付き合いを願いたいと思っております。今日の担当は中曽根でございまして、最近はうちの日賀正也もねこの番組を担当するようになりましたのでね、名前も言わないといけないなと思ったりもしているわけなんですが、まあ聞き慣れた声でしょうからね、大丈夫だと思いますけども、はい。さあ、今日もゲストを迎えての1時間でございます。今日のゲストですね、この曲から、皆さんに聞いてもらいたいと思います。あれ流れてくる生放送です。「ホテル日光アリビア」ってなんかそんな感じのアナウンスがね聞こえてきそうなんですけど、今日のゲストこの方です。はい、こんにちは。ホテル日光アリビラ、マーケティング課の長和秀則です。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。もう長和さん、いつもありがとうございます。ありがとうございます。いやなかなか私の番組に、長和さんお見えになるっていうのはもう何年ぶりでしょうね。いや多分アリビラとして出るのは初めてなんです。そうかさ、はい、前ちょっとフルートの、はい、
方と一緒に出てたね。その時以来です。あれ以来か、はい、もう 5,6 年になるんじゃん。そしたらもう結構なりますねそうか、よくねお見受けをするんですけれどもね、はい、またもちろんホテルニコアリビラというとね、私たちのゆきたんラジオの番組の中でもいつもご紹介させていただいて、はい、おりますけれどもね、そんな中今日はあえてこのインタンジャデバンデーズご出演いただいてありがとうございます、はい、いえいえこちらこそ本当にありがとうございます楽しみにしてましたいやもう心苦しい、いや本当にもうね、でもなんかね、この曲を聴くと私自身もちょっとこうなんかこうリラックス感というか、はい、本当にこうホテルニコアリビラのイメージがね、あ曲だけで、ありがとうございます。もうコンセプトが、音楽で旅するっていうコンセプトで作ってるので、なるほど、はい、素晴らしい。音楽を聴いて沖縄にいるアリビラにいるっていう感覚になっていただきたいっていうのが、この制作のコンセプトだった。それは嬉しいですね。さすがマーケティング、はい、いやでもこういうことをしっかりねコンセプトを作っていくっていうのは大事ですね、はい、またそういうものがもう周りを作り上げていきますからね、はい、このラジオ番組でもそうですけど、本当にこの曲が流れてくると、あアリビラだっていう感じが、もうイメージがもう完全に作られましたからね。もうこれ第2弾作りたいなと思ってるんですけどね。あいや来年25周年になるの で、 そうなんですか。そのタイミングでなんか作れたらなと思ってるはいいですけどね。なるほど、はい、いやでもね、本当にそのイメージのごとくなんですけども、はい、今ホテルニコアリビラでは、はい、花満開、花です花花ってお店もありますよねあでもすごいですね、はい、この4月と5月はですね、うん、フラワーフェスティバルと、あら、花のカニバルをやっていまして、あすごいな、スペインオリジナルで、うん、はい、スペインの5月っていうと、パティオフェスティバルという花の祭典があるんですね。そうなんですか、はい、自宅のお庭を、うん、花でこう綺麗に飾ってみんなに見てもらって品評会を行うみたいな。自分自身の自宅を、そうです、招くんですよね。そうなんだ、はい、でパティオを見てもらって、どこの庭が一番綺麗かっていうのを競い合う祭りがスペインにあるらしいんですよ。はあ、それがパティオ祭りっていうので、はあ、すごい何百万人って集まるらしい祭りなんですよ。人の庭を見て歩くわけだ。そうなんですよ。なるほど、ね、それをアリビラ風にアレンジしたパティオフェスティバルを今4月5月開催してるっていうところですね。素晴らしい。じゃあ今日はこの話題を満載でお届けしていきたい、はい、ぜひ、はい、スタジオも花満載っていう感じで男2人なんですけど申し訳ない、はい、さあそのパティオフェスティバル、ね、はい、もう4月5月と開催されてるということなんですけど、はい、五感で楽しむアリビラと、そうですね、うん、キャッチコピーありました、はい、見て楽しんでですね、うん、香りもいい香りしますし、あそうだよね、はい、お花の香りが、はい、ちょっと花を触れてみたりとかですね、もう本当五感で楽しんでいただける空間を作っておりますので、こういうね中川さん、はい、そういう時間が俺欲しいそうですね、アリビラに行けばいいんだよね、はい、心のゆとりがね欲しいですねあもう悲しくなってしょ中川さん助けてって言いたくなるぐらい、私も同じです、うん、同じただ今仕事で花摘みとかやってるので、うんうん、いいね、その時間はね心が休まりますね。そうだよね、はい、ぜひ本当ね、本当皆さん、本当ラジオ機の皆さん方アリビアに足を運んでいただきたいと思いますが、はい、そのパティオフェスティバル、はいはい、一体どのようなものを開催されているんですか、はい、今年ね、うん、初めてやってるのが、はい、フラワーライブラリーっていうのがあって、フラワーライブラリー、有明からありますよね、有明のテラスをうまく使ってですね、うんうんうん、そこに花を題材にした本をいっぱいこう並べてですね、外でこう本を読みながらお茶していただくみたいな、うわなんかヨーロピアンもうスペインじゃこんなことが当たり前なんですよね、はい、当たり前なんですかね、本当に私も行ってないんで分かんないんですけどね、出張で行かせてもらいたいんですけどね、はい、いやフラワーライブラリー、はいはい、本当に素晴らしい、まあ、これはもう有明のテラスの方でゆっくりできますよ、はいはい、ということなんですね、はい、なるほど。そしてあと、うん、植物観察ウォーキングというのがあって、うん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 、こちらですねアリビラ、まあ、約800種類以上の植物があって、それをまあ見てるだけでもいいんですけど、それをスタッフがですね、紹介しながらこの花は何ですよとかっていうのをですね、はい、こちらの方は有料メニューなんですけれども、あなるほど、朝8時すがすがしい朝のパティオをですね、はい、散策しながら
参加いただけるメニューもございます。そうなんだ。これは、うん、その800種の植物ってまあもちろんプロだから見分けることできるんでしょうけど、おおよそさすが中川さん、自分がその担当じゃないからそんなにリラックスして。いや、そうなんですけどね。いやでも、まあ、それぐらいやっぱりこう本当に花に囲まれているっていうことが今のあのコメント後ですごいわかるんですけど、はいはい、これはその何アリビラのその敷地内、うん、至る所にいろんなお花があるわけでしょ。はい、一応メインはパティオになってるんですけれども、ープールサイドとか、なるほど、あのチャペル側南側の方のガーデンの方にもいろいろ植物ありますので、そうなんだ、はい、すごいな、結構楽しめますね。これはもう朝のひとときって本当にお散歩がてらこういうイベントを楽しめるっていいですね。あ、そうなんですよ。朝の時間を優雅に使っていただくってね、なるほど、これこそ心のゆとりですねはい、もう朝何してるかって言って本当にもうメールチェックしたり今日のスケジュール確認したりとかもう慌ただしい中ですけど、じゃあちょっと出張がてらにアリビラのパティオになんか本当にそういう時間をこのサラリーマンの皆さんから作ってもらいたいですね、はい、そうですね、今日はアリビラの日みたいななるほど、ね、優雅にお茶を楽しむ時間をね、はい、そんな中でこの植物観察ウォーキング、でも本当に植物っていうのはその日その日みんな違うから、そうなんです ね、ああ水やりやってると本当に、あ、今日元気ないなとか分かるようになってきましたからね。声かけてくださいって元気になりますと本当に、本当になりますね。学者の皆さん方も言いますもんね。本当に翌朝また見ると元気になってたりするので、すごいな、はい、その朝に続いてなんですけれども、うんうん、プロムナードコンサートっていうねモーニングコンサートもやってるんですよ。おしゃれだなパティオ。何ですコンサートって。朝のパティオで、うん、あの噴水があるところ、はいはいはい、あります、あそこにですね、中央のね、はい、あのアコースティックギターでちょっとスパニッシュな感じとかですね、朝の優雅なちょっとクラシック調の音楽とかですね。じゃあこれってほら皆さんのホテルって、はい、あのパティオに面してるから窓を開けると音楽が聞こえるみたいな感じ。うもう本当にねこれ開催してる月水金なんですけど、うん、そこに泊まった、パティオ側の客室の方々は最高だと思いますね、うん、最高でしょうね、はい、絶対聞こえますもんね。最高ですね。あでもそういうね私たち外来の方であっても例えばご朝食を取りに行ったりとかもう、はい、ご覧いただきますんで、ね、ちょっと早めに起きていただいて、うん、読谷村のあのエリアを散策しながら、うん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 、アリビル立ち寄っていただいて、はい、すごいなあ。そういうプロムナードコンサート、うん、これは毎日されてるんですか、ね、曜日決めて。曜日がですね月水金、月水金の2日間、ね、じゃあここを狙っていかないといけないな。お時間は何時、はい、朝8時からと9時からの2ステージあります、うん、なるほど、はい、うわ本当に朝の時間をなんかアリビラらしいっていうか、はい、大事にしてますね。意外とギターもいいんですけど、うんうんうん、チェロとかですね。おはい変わるんだ。そうなんですよ、いろいろとあってですね、チェロとかもいいな、はい、なかなか素敵な、はい、空間でした。なるほど、こういう音楽が何気にこう流れてるっていう、うん、まあアリビラはね入った時でもいい香りがしたりとかもう BGM がすごいこういったりした感じでねやってますけど、はい、もう五感で楽しむ、うん、まさにまさにそういうことなんですね。はい、いやでもこういうね、ホテルニックアリビラこのままもう4月5月4月5月の、うん月水金、月水金でプロムナードコンサートっていうのが開催されているということですのでね、はいはい、その他にも盛りだくさんにですね、うん、あのヤチムンマルシェ、うん、こちらは週末だけなんですけれども、そばチョコとかですね、はい、ちっちゃな小皿系を、うん、はい、だけを飾った感じのですね、はい、ちょっとおしゃれなヤチムンマルシェというのを開催してます。なるほど、これは土日だけなんですね。で、うん、ゴールデンウィークはですね、うん5月の3日と4日も開催するんですけども、なるほど、土日以外にもね、はい、あ最近読谷村の中の、工房も、結構いろんななんかその生っ粋のヤチムンっていうのからちょっとクラフト系のちょっとハンドメイドっていうか、なんかいろんなものが増えてきましたね。すごい種類が増えましたからね。そうそうそう、うん、そういったのがバラエティにありますんで、うん、とても可愛らしい、うんはい、ものが。なるほどね、はい、ヤチムンマルシェ、はい、これ即売会ということですぐご購入もできるということで ね、 そうですね。で小さいものが多いのでやっぱりこう小物が多いからちょっと気軽にちょっとお土産にとか、はい、ご自分のものにという感じですね。そうですね。さあ話題は尽きないですけど、はい、一旦コマーシャルをお届けします、はい、
テル日光アリビラみたいな似合わねえな俺には。あもうアリビラって言ってる、ね、もう本当にまさに読谷中って感じなんですけどもね。いやでも本当にあの私の手元に今ね、機関誌、はい、アリビラ、ね、さんが3ヶ月に1回発行されてるやつの手元にありますけど、はいはい、まあ、綺麗なまたブーゲンビリアで、はい、ね、で中開けていただく とこれ誰だか知ってます？え、誰ですかこれ？これ谷継です。え、うっそあの、はい、綺麗な後ろ姿まあもちろんね、前から見ても綺麗ですけどなんか今絶対聞いたらやばいな俺、なんでこれ引っかかってるんですか。今日も一緒に来る予定だったんですけどね。あ、そうですか。あらば。いやでも素敵な、本当にこう咲き誇る花に抱かれてっていうキャッチコピーがまさにぴったりですね。はい、いや僕もこれもう本当に開けた時にすごい、こんなこうアリビラってこと思ったもん、はい、これ持ってないですよすごいな、はい、今のアリビラがこうなってます。あるんですよね、これね、はい、この場所が、はい、この谷継ぐシートがあるんですね。谷継ぐガーデンって呼んでます谷継ぐガーデンがありますおもろい。あ、今日来てもらいたかったらどんだけ突っ込められてただろうか、はい、いやでも素敵なね、本当にこういう、はい、あの機関誌の方もね、皆さんの方に本当にこう手にする機会がもしあるんだったらぜひねお読みになっていただきたいと思いますが、実は今日、ご紹介の間なんですけど、ここでちょっと一つ今日のリスナープレゼントも持ってきていただいておりまして、はい、ランチ券、ランチ券を、はい、あのペアの、うん、ランチ券をですね、はい、2組様ご用意させていただきました。今俺スマホから俺がメール送っていい本当ですか、はい、ありがとうございます。いや、うん、今日しかもこの後もですね、どんどんプレゼントが3回にわたってあるんでなるほど。まずは今回そうですね、ランチペア券、はい、ランチペア券、ランチペア券を2組、はい、2組、すごいな、はい、ありがとうございます。これラジオ聞いてみた方、ぜひお電話、そして、メールでも大丈夫です。今日中にいただいた方、2組以上の場合は抽選で、はい、阿弥陀くじです、私たちの場合は。そうですね、もう厳選なる抽選ですのでね、はい、阿弥陀くじで結構ね当たる方もいらっしゃいますから、ぜひ、ラジオを聴きの皆さん方ね、またアリビラにまつわるコメントなどもいただければ幸いですので、よろしくお願いしたいと思いますね、はい、もちろん番組中に送っていただければ、もしかすると読むかもしれません。結構あまりメールを読まない番組なのですいませんということで、一応ランチペア券をね、はい、2組の方にプレゼントということでお伝えしておきましょう、はい、さあ、先ほどからご紹介しておりますようにパティオフェスティバル、はい、アリベラの方で開催されております、まあ、いろんな本当にイベントが、そうなんですね、開催されていて目白押しになってまして、うん、まあ、やっぱり先ほど言ったスペインのあのイベントもアリベラ風にっていうところだったので、はい、まあ、そういう空間に、まあ、一番合うものってなんだろうって言った時に、うんうんうん、やっぱフラメンコじゃないかということですね。スペインだから、はい、あ、いいっすね。あそこのパティオにですね、ちょっとステージを設けて、実際に踊ってもらえるの？そうなんですよ。プロの、はい、ダンサーが来ていただいて、はい、こちらも2ステージ、土日限定なんですけれども、うんうん、うわすごい、はい、15時と16時の2ステージ、はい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 、プロのダンサーが、はい、フラメンコをご披露いただいております。わ、朝はプロムナードコンサートで、はい、アフタヌーンティーは今度はフラメンコで。フラメンコで、はあ、情熱的な。場所は同じくやっぱりパティオの方で。そうですね、ちょうどかっこいい、ビーチに、あ、プールサイドに降りる階段があります、うん、あります、そこの前にちょっとあなんかこうちょっと空間がありますね、空間があります、あその辺でやってますので、うん、似合うな、また似合うね、はい、一応この、うん、中にフライヤーがあってですね、その中に地図があるんですけど、はいはい、ここにですねフラメンコ通りっていうのがあってですね、なるほど、この辺で踊るよとかですね、あちょうどアリベラに入りますと、はい、すぐもう象徴的な噴水がありますよ ね、はい、それをこうちょっと超えたところです ね、なるほど、はい、プロムナードコンサートもここでやってるんですね。そうですね、プロムナードはこの噴水のところでやってまして、噴水ところ なるほど、でヤチムンマルシェが、うん、出てすぐ右側の方のエリアでやってますね。あ、建物沿いで、はい、あなる、なんかこうビーナスかなんかありますよね。そうですね、あの近くですね。そうですね、なるほど、はい、なるほど、いや素晴らしい、まあ、このフラメンコさんは、フラメンコさんはってフラメンコのダンサーさんっていうのは、じゃあ始末15時16時と、はい、もう2ステージ、ただちょっと暑いんですよ。
なかなかねこの日中でダンサーさんが倒れないか心配なんですけどね。いやでも暑い国のそうそう情熱でね情熱的な国ですから、はい、これぐらいは大丈夫でしょう。いやでもその情熱がすごくて、うん、ダンサーさんの情熱が 200% ぐらいあるんですよ。もう本当倒れちゃうんじゃないかなっていつも心配してるんですけど、それぐらいそのなんていうの、はい、なんかパワフルな感じのダンスなんですね。そうですね、フラメンコって、はい、あまりほらフラメンコってあまりそうそう日常の中で見る機会ないから。そうなんですね。ぜひこうお食事をしながらね、はい、でランチタイムの後にちょっとこ う、ね、アフタヌーンティーを飲む感覚でフラメンコを見たりとか、はい、結構この空間にバッチリ合うので。そうでしょうね、はい、見てみたい。これ今でいうインスタ映えじゃないですけど、そういうので写真収めてもらってアップしてもらいたいですね。そうですね、踊り方もちょっと教えてましたからねこの前。あ、そういうこともやってくれてるんだ。はい、なんかこうやって やるんだよみたいなことやって一緒にやってましたけどね。なんか今なんかフラメッコっぽい。そう、ちょっと教わったのでもう似合わないな長間さんには、ねね、でも素敵な本当にこう、はい、ダンサーの方がね、はい、情熱的にこのパティオの方で、ね、フラメンコを踊っていただけると、週末土日の15時と16時、はい、各30分間です、ね、はい、素晴らしい。はい、もう一つパティオでですね、うん、楽しめるのが、はい、このさっき言った噴水の横の有明からのテラス、うんうんうん、こちらがですね、先ほどあのなんか本があると言ってた、はい、本があるエリア、はい、ホワイトガーデニアテラスっていう風に名称をつけましてですね、ほうほうほう、アリビラの香り、うん、わかります、はいはいはい、アロマスティックとかアロマオイルとかそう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 、ありますよねスティックとかね、はい、すごく大人気な商品なんですけど、そうですね、あれの元になった花を、うん、ここのテラスに全部置いてまして、え、じゃあめちゃくちゃ香るの。そうなんですよ、この口なし、まあ、ホワイトガーデニアって書いてあるんですけれども、和名が口なしの花なんですけど、 あれ口なしの花なんですか。はい、口なしの花といえば口なしの花の夜のイメージがあるんですけど、そうなんです、ね、私そのイメージがないんですけどお互いこの年代はでもアリビラでは違う、はい、そうホワイトアリビラの香りということで口なしを、すごい香りしますよね。はい、これがですね、うん、今ちょうど咲きほっこり始めて、この時期なんだ。ちょうどですね、まだつぼみのものも結構あるんですけど、うん、じゃあまだまだこれから半分ぐらいが咲き始めてきたかなと。今もじゃあそのテラスに出たりすると香ります。少しほんのりとこう香ってきます ね、 いいね。なるほど、はい、ホワイト。じゃあこれぜひアリビラに行った時は本当にこうあのランチで行ってすぐ帰るんじゃなくて、本当にまさにパティオに出ていただいて花を楽しみながら香りも、そうです、ね、まさに今おっしゃってました五感で、五感嗅覚の部分ですね。目で見て、はい、時折こう触りながらまた踊りながらという感じで、今度香りも、はい、ホワイトガーデニアテラスの口なしの花、はい、アリビラの香りを ね、 そうですね、楽しんでいただきたい。ちゃんとお持ち帰りもできるようにですね、商品化されてますんでね。ここは抜け目ない、はい、いやでも本当 本当にあのお土産とかでも有名ですもんね。そうですね、もう最近もう本当に 2個3個買われる方もいらっしゃってですね、そうです、はい、帰ってからもアリビラの雰囲気を味わいたいっていう、ね、うわ素晴らしい、言っていただける方が、はい、はあ、ショップの方でこれはねお買い求めいただけるということですね、はい、そうですね、はい、販売しておりますのでぜひともね、ここにいただきたいなと、うん、ほんとほんと、アリビラを持ち帰ることができる。そうです、さっきおっしゃってましたけど音楽とかもそうですけど、そうです、香りでもね、はい、全てアリビラを持ち帰っていただくそう、本当にぜひぜひそうしてほしいぐらいです、はい、私みたいなそのアリビラに行けない慌ただしい人間もね、はい、この香りで、あ、そうですね、ちょっと今度プレゼントしましょうね、いやいやアリビラにいるからね、そうじゃないですけどいや本当にでもぜひそういうね疑似体験もやることができるし、本当に来れなかった方へのプレゼントでね、はい、お土産としてお持ち帰りいただける、うん、そういうね、ショップの方にも足を運んでいただきたいと思いますが、はい、またなんかレストランでもいろいろフラワーメニューっていうか、そうなんです、なんかこの期間だけ、先ほどのランチの方もそうなんですけれども、うんうんうん、あのディナーとかも花にこう特化したあのメニューをいろいろ用意してまして、はい、ちょっとこう目で見ても楽しいようなメニューが結構今5、6月は、あ、4、5月は、はい、並んでおりますので、なるほど、あと、まあ、パティオ中心にお話しさせていただいてるんですけれども、うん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 、パティオの横にあるあの、有明から、はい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 、あちらの方ではですね、うん、フラワーティーだとかですね、フラワーカクテルだとかをご用意してまして、
いやいいね、はい、これまた女性の方々はまた女子会とかで行くんだろうな。あもうテラスで結構いるでしょう。はい、もういらっしゃいますね。おばちゃま方はね、はい、優雅にこう好きそうだ。そうそうそう飲まれてますね、うん、なんか津田の長いもうにゃわなにゃわれて怒られるな素敵なお坊様方がね、はい、いらっしゃるようなイメージをしますけども、もう今の時期はもう本当パティオのテラスで、うん、テラスで、はい、お食事されるとかお茶される方が一番いいでしょうね、はい、いいと思いますね。今日なんか先ほどもお伝えしましたけど東の風ですと本当にこう心地よい感じのね、はい、本当に気温なのでいいかなと思いますけども、はい、フラワーティー、ハーブティーなども楽しめると。そうですね、大学の方で、はいはい、それ以外にはあとは中国茶とかもですね、うん、おお、はい、面白い。そうですね、こういった焦げ茶がありまして、チャニーズティーこうポワーっとこう、はい、広がってくるようなですね、はい、花が開くやつね。そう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 、そういったものをお茶の中でね。そうです。おその他中国茶16種何種類もたくさんありますので、自分の味にブレンドして飲まれたりとかも結構。これは金札茶の方で。そうです、ランチの方でですね、楽しめたりしますので。なるほど、それ以外にも、はい、はい、あとは、はい、ハーバリウムってご存知ですか。え、何ですか。瓶の中にですね、うん、花をこう入れて、ちょっと液体を流して、ちょっとオブジェを作るんですけれども、こういったのも結構楽しめたりしますね。こういう体験もできるんだ。そうですね、はい、なるほど、面白い。ハーバリウム、ハーバリウム、綺麗ですね、こういうのが作れる。綺麗ですね、今写真見させていただく。私撮ったんですよ、写真プチ自慢挟むもう長輪プチ自慢みたいなのが挟んじゃいましたねなるほど、はい、そういうのとか、落ち葉のカード作りとか、はい、こういうこともできるんだ。アイビランの中で日比谷さんが入っている、はい、エリアがあるんですけども、そちらの中で、はい、はい、押し花作りだとか、ね、いやー素晴らしい、いろんな体験、はい、本当に五感で楽しむアイビラということで、はい、4月5月とパティオフェスティバル開催されておりますのでね、ぜひ皆さん足を運んでいただきたいと、はい、ね、本当にランチもそうなんですけど、本当にご朝食をね取りに行く感じでもね、はい、楽しめるんじゃないかなと思いますのでね、はい、ぜひともね、この時期だからこそ楽しめる、はい、で、宿泊者以外でも私たち外来者であってもね、うん、ランチとかモーニングね、お食事をしながらでも、あるいはまた、アリアカロを、ね、そうですね、体験するっていうのもいいかなと思いますのでね、はい、ぜひ足を運んでいただきたいと思います、はい、さあ後半に入ります。コマーシャルです。海よ祈り
さあバックでお届けしております曲ね、CM 明けにお届けしましたが、これは中川さん、はい、なぜアリビラと関係があるんでしょうかっていうとこですよね。そうそうそう、これ多分ラジオ聞いてると中川さんまたなんかリスナーのなんかこう関係なく自分の聞きたい曲を書いてるんじゃないかって思われてるかもしれません、ね、まあまあそれもでも素敵な曲です。ちゃんとですね、はい、理由があって今回ご紹介させていただいてるんですけれども、あの去年、うん、あの沖縄の県高校バスケットボールの応援合戦がですね、はい、YouTube でこの音楽を使った応援合戦がですね話題になってですね、で全国の高校球児の応援歌としても定番曲になってるらしいんですね、すごい、はい、そういったとこもあって、うん、今回ですね、実はこの、ダイナミック琉球の応援バージョンっていうのを、はい、リリースすることになって、まさにこの曲が、そうです、うん、その中でミュージックビデオを作成するっていう話があったですね、でそれを読谷村で撮ろうというお話があって、アリビラの方で撮っていただいたんです。すごい、はい、いやもう成底優子さんってこの番組にも出演していただいておりますけども、はい、2回ほどかなアリビラのね GM からの紹介で、そうなんですね、 GM と仲いいんで ね本当に今東京の方でね、はい、大活躍中なんですけど、今回それでそういう関係もあって、はい、そのもっとね GM がこう、はい、石垣の方にいらっしゃっていて、そうですね、そこからの縁があって、ね、縁があって、でアリビラのビーチで、はい、撮影が行われて、去年なんか、ディナーショーかなんか、そうです、なんかやってましたね、ちょうど母の日の、まあ、母の日だ、そうそうそう、ショーがあって、ね、ありましたね、そちらの方で、はい、ご出演いただいたという、はい、縁もありまして、いや僕は成底さんのねこの番組でお話を聞いた時にも、うん、はい、僕涙出てましたもんですね、本当にご苦労、心震えるっていうかな、そう、もう本当にすごい思いでこう、はい、八重山の方からね東京の方に出て行って、そのお母さんに対する家族に対する歌とか もう今話しながらもうるうるなってくるもん、ね、でもその彼女がねそのダイナミック琉球を歌っていただいてて、そうです、うん、でそのミュージックビデオにアリビラのスタッフがみんな入って出演させていただいたっていうこともあってですね、ちょっと今回紹介させていただいて、なるほど、これはやはりね、はい、応援しなきゃ、そうなんです、うん、応援歌ですからね、応援バージョンですからね応援バージョンなのに我々も応援しようともう相互で ね相互でねもうそう、はい、すごいですね、でも本当になんていうのかな、声の伸びとか、はい、その透き通るようなこの声バックでね、本当フルでお届けしたいんですけども、ちょっと今日お話しする時間も ね取りたいので申し訳ありませんが、はい、かぶせておりますけども、でも YouTube でフルバージョンが見れるんですよ、うん、あ、そうなんですか、そのミュージックビデオをフルバージョンを見ていただけると、YouTube で、うん、はい、アリビラのスタッフも出てますんで、後半あたりちゃんと見ていただきたいな、すごい、これ長さも出てるんですか私は出てない横にいましたはい、そうなんだ、ちょっとまとめる役で、うん、はい、なるほどね、はい、インターネットでですね、うん、YouTube でダイナミック琉球応援バージョンで検索してもらうと、あ、はい、いいですね、これが見れると、はい、ご覧いただけますんで、アリビラのねそういう皆さん方も一緒になって応援しているということでございますので、そうですね、これ YouTube のなんか再生回数もすごいんですって、そうなんですよ、もう、うん、何月かな、まだ1ヶ月経ってないのかな、うんうんうん、もう10万超えてまして、すごいじゃないですか、どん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 、多分高校野球のねちょうど春の、あ、そうか、春のね選抜の時もあったし、はい、このあとね7月8月ね、またそうです、これからありますからね、これからまた地方選が始まってきますからね、そうなったらまたどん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 伸びるね、伸びそうですね、いやこれは読谷の応援歌として、はい、ぜひこう、あ、特にまあ、高校野球もそうなんですけど、それ以外にもいろいろ使えるじゃないですか、ね、定番曲にね、応援歌としてはスポーツのね、はい、なっていきそうな、いや素晴らしい感じもしますね、なんとね、でも、はい、このそもそもダイナミック琉球とかいうのは平田大地さんがね、はい、作られておるわけですから、その彼だって読谷にいるわけですから、そうですよね、もう読谷の歌じゃないですか、もう、もう決めちゃいますかねえ、なそこさん、やや出身だけど孫家みたいな形で、孫家みたいな感じでずっと流しっぱにしましょうか、はい、いや素晴らしい、でもこのダイナミック琉球、はい、なんとこれ、はい、なんか成底さんからですね、うん、ちょっと連絡がありまして、はい、CD をリスナープレゼントに出していただけると、うん、連絡がありましてですね、嬉しい、はい、ゆうこさんありがとうございますいや本当にこのね、ダイナミック琉球の CD を、はい、これ5名様に、5名様に、はい、
ありがとう。さっきは何ランチ券が、ペアランチ券が2組でしたね。はい、これ5名様にトータル7名、はい、7名様。すごいね、はい、ありがとうございます。本当にいや、まあ、あそこはね、ランチ券はあの2組なので、確率が若干低くなります。また今度ここ5名ですから、ね、はい、しかも今の応援バージョン、はい、いやダイナミック琉球をねこういただけるわけですが、これもちろん販売もされてるやつですもんね。そうですね。いやすごいな、はい、これね、7、8月さっきも甲子園の話があったんですけれども、うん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 、実はですね、うん、まあ、これ言っていいのかな、JTA の、はい、トランスオーシャン国 の、うんうんうん、機内オーディオプログラムの7月8月の曲に選定されたという、はい、連絡が入りまして。すごいな、はい、いやもうこれ10万回20万回どころじゃなくなりますね。まさにね、ちょっと楽しみですよね。どれだけの人が飛行機に乗るということを考えると、はい、すごい波及効果ですね、うん、そうですね。だからどんどん盛り上がって、ね、行ってくれると、ね、楽しみですね。本当にぜひともラジオ機の皆さん方でダイナミック琉球の CD が欲しいっていう方、ね、5名様にプレゼントということでございます。有平さんから、はい、成底優子さんの方の、ね、CD のプレゼントあります。本当に成底さんありがとうございます。いやでも他にも彼女の CD はね販売されておりますが、はい、本当に素敵な曲が多いので、そうですね、ぜひここは、はい、アリビラ推しの成底優子さんを、はい、一緒に応援していただきたいと思いますのでね。いい、はい、素晴らしいダイナミック琉球、ね、今ちょっとバックでお届けしております曲もですね、実は成底さんの曲をね、うん、光という曲なんですけども、ちょっと BGM で使わせていただいておりますが、本当に、うん、このような歌も歌える方なんでね、はい、うん、とても柔らかい感じの、本当になんかアリビラの、うん、本当にこうパティオで流れてほしいぐらいな感じがしますね。そうですね。いや本当に、素敵な成底優子さんのね、曲をお届けさせていただいておりますけども、ぜひ、CD プレゼントということで5名様にぜひ、ね、こちらの方もお待ちしております。メールと電話どちらでも構いませんのでね、メッセージをお寄せください。よろしくお願いいたします。さあということで、はい、ダイナミック琉球をお届けさせていただいたところでですね、はいはい、次の話題に、はい、移りたいと思いますが、はい、次はなんか今度アリビラの方では新しいなんか、そうですね、体験というかなんかすごいものが来ましたね。はい、VR ってご存知ですか。 VR っていうとそのなんかバーチャルリアリティ、そうそうそう、はい、そうそうそう、メインのところになんかね、うんうん、映し出される360度見れるっていうやつですね、はい、うん、その機能を使ってイカロスというですね、はい、フィットネスマシンとバーチャルリアリティを組み合わせたエクササイズマシンを導入しましたので、すごい、はい、いや普通ちょっと待って、VR とかはなんかほら、はい、疑似体験でいろんなその旅行の楽しめるとかなんかや、はいはい、あるじゃないですか、はい、これが何？これはですね、体を鍛えるというか、体を鍛える？体幹をこう鍛えるエクササイズのマシンなんですね。エクササイズと VR が合体。そう、それをゲーム感覚で楽しむというものをですね。これがですね、面白い。まあ本島の方には、うん、まあ、出てはいるんですけど、うん、県内初でへやっておりまして。イカロス。はい。例えばどういうその VR 体験、そういうのがなんかできるんですか。そうですね、この目のところにこう、モニターをですね、うんうん、設置してやりますよね、でっかいこの水中メガネみたいな感じのやつをね、ゴーグルをつけた感じにして、うん、で機械の上にこう四つん這いになるような感じですね、うん、はい、膝と腕の肘がついてる状態で、うん、宙に浮いたような状態になってると、でその、乗り物が、うん、体重移動によって動くような形になってるんですね。なるほど、うん、じゃあちょっと待って、そうすると VR なわけだから、バーチャルリアリティだから、はい、動けるわけだ。そうなんですよ、自分が向けるとか体が、はい、最初乗ってる時はロックされてるんですけど、うんうん、そのロックを外した瞬間に転びそうになります。やった一回やりましたけど、かなりやっぱりこう腹筋とか、うんうんうん、背筋とか腕の力とか、もう至る所の筋力を使ってるなっていうのが分かるような感じの、
それがそのゲーム感覚ってさっきおっしゃってましたけど、はい、その映像はどういう映像なんですか？映像はですね、うん、3種類ありまして、うんうん、空中遊泳っていうものと宇宙遊泳というものと あと海中遊泳と、そのそれぞれの、まあ空間を、うん、輪っかがあってその輪っかを通っていくみたいな感じで、うん、自分の体重でその輪っかに向かって進んでいくような感じです、ね、じゃあその動かす力っていうか体重移動が、はい、そのエクササイズになってるわけだ。そうです。はあ、すごいね今のエクササイズって。面白いですよ本当に。ブートダッシュであんなハードなもんじゃなくて、はい、もう本当に楽そうな感じだけど、はい、時間的には15分間あって、うんうん、まあ、最初レクチャーとかも入れて、うんうんうん、実質やるの5分程度なんですけれども、でも5分も持たないぐらいマジですか、はい、長さも私が2分ぐらいでもうちょっとお腹がプルプルし始めてきて。ああそう、一応5分はやった。5分やりました。もう5分やったらもうおでこからもうタラタラタラとこう、うん、汗だくで汗が出てくるような感じですね。うわすごい。これって我々もできるんですか？はい、もちろん女性もできるぐらいなので、うんうん、あそうなんだ。あのヨガの延長線にちょっと近いようなイメージもあるんですけど、本当 どなたでも、まあ、一応ちょっとあの年齢制限で小学生以上、うん、あの中学生以上にいるんですけれども、うん、はい、こうイカロス、はい、はこれぜひ体験してもらいたいですね。本当にこの輪っかを、うん、もう本当に宙に浮いてる感じなので、へー、あとこれであの扇風機かなんか置いて、うん、風当てたら少しあーってなるかなっていいじゃないですか置いてないですけどね。あ置いてない個人的に感想だな。暑かったからそうなるほどね。なんか飛行機に乗った感じが、ね、ありがとうございますそのイカロスのまた、プレゼントもありますので一旦コマーシャルお届けしてエンディングでお伝えします。さあお送りしておりますユンタンジャ出番ですよ。今日は本当に話題もう豊富っていうかもう本当に満載ですね。いろんな、はい、4月5月は話題満載で、ね、イカロスもすごいですね。はい、どうですか一回体験に。いや俺あの結構やってみたいって思ってはいますレベルがあるんですけどもレベルもあるんですか。はい、あの上中下っていう感じでイージーからハードまで、うん、ぜひハードでやってもらおうかな。長尾さんは何でやった？私はイージーでやった。なんでイージーかい俺もそっちの方でやりたいよそうなんだ、はい、すごいな。いやでもこれはあのあれですか、あの宿泊者以外でも大丈夫なんですか？そうですね、うん、あのちょっと、料金設定のはちょっと変わるんですけれども、うんうん、ご宿泊のお客様が3,000円、はいはいはい、ご宿泊以外のお客様で4,000円で、ご利用いただけると。なるほど。ただちょっと金額高いように見えるんですけれども、うんうんうん、実はこれ、うん、あのリラクゼーションプール、アリビラの室内プールがあるんですけど、うんうんうん、そちらの利用の中の
施設の中に入ってるので。なるほど、はい、プールも楽しんでいただき、このじゃあこれで、はいはい、汗をかいたら、はい、プールのシャワーで浴びて、そうです、今度プールで楽しめるという、プールでもうリラックスしていただける。アルビノプールって、はい、あれなんかスパみたいな感じですもんね。そうなんですよ、あの水圧でいろいろとこう体をリフレッシュさせてくれるシステムになってまして。いやこれ一日楽しめるじゃないですか。そうなんですね、はい、だからこの結構イカロス自体がハードなので、うんうん、意外とあのもう5分10分でもうヘトヘトになっちゃうので、それを癒すためのはいリラクゼーションプールと。あ、それはそのプールとセットにした方がいいね。そうなんですよ、これで帰るともう二度と来ないやみたいな、もう疲れたみたいな感じで帰っちゃうと嫌ですもんね。ただ継続してやると、うん、どんどんスムーズにできるらしいんですね。やっぱりある程度やっぱ鍛えていくっていうところがあるの、トレーニング的な要素があるので。そうか、言ってましたね、うん、フィットネスマシンだということで。そうですね、だからもう何回もやってる方はもう意外とスムーズに、はい、スイスイと。あー、はい、すごいな。なるほど、ぜひねラジオ機の皆さん方もこの、フィットネスマシンとバーチャルリアリティの組み合わせね、コラボしたイカロスという、はい、ね、リラクゼーションプールと一緒になって、ね、そうですね、体感できますので、体験できますのでね、はい、ぜひとも、こちらの方も足を運んでいただきたいと、はい、もう本当いろんなのがありますね。そうですね、営業時間とかちょっと紹介していいですかね、うん、はい、はい、一応ずっと毎日やってるんですけれども、うん、営業時間が15時から21時30分まで、うん、あ、なるほど。で先ほど申しましたお客、ご資格のお客様は3000円、うん、はい、でご資格以外のお客様は4000円で、対象がですね、うん、先ほど制限ちょっと設けさせていただいてるんですけども、はいはいね、中学生以上で身長が140センチから2メートルまで、まあ、ちょっとあの機械の大きさが限界があるので、そうかそうか、小さすぎてもダメだし大きすぎてもダメだと、うん、そうかでちょっと体重制限もありまして110キロをちょっと超えてしまうとちょっと難しいというと、ね、まあまあ我々は全然大丈夫、はい、ああなるほどね。で所有時間が約、うん、1回20分、はい、これにはレクチャーの、時間とかですね、休憩の時間とか VR のセッティングの時間含まれているというところですね、で先ほども申しました通り、うん、プールの入場料が含まれておりまして、はい、さらにそれにミネラルウォーター1本、はい、ついておりますので、ありがたい、ありがたい心遣いが、はいはい、もうリラクゼーションプール内で、そうですね、十分満喫いただきたいなと、うん、水着の方がいいですね。そうですね、ね、はい、そのままシャワー浴びてこう、はい、プールの方でリラックスしていただけるという感じでね、はい、事前予約で、そうですね、はい、予約で、うん、今回ちょっと先ほど、お伝えしました、うん、もう一つの特典的なものですね、最後の特典、はいはい、よろしいですかね。どうぞお願いします。はい、一応今回ですね、うん、4月の27日、はい、金曜日から5月の6日日曜日までの期間で、うん、申し込みの際にですね、はい、ユンタンジャと言っていただければですね、うん、50% オフ。40% オフって言おうとしたけどいいですか、 50% でも50% でなんか詰まって 40% って言おうとしてたのに 50% に変わりましたけど、 50% オフ、いいですか、はい、ありがとうございます。半額でっていうことは、ね、我々宿泊はあんまりできないから2000円でできる。2000円でプールも使って、マジっすか、はい、VR も楽しんでいただけると。すごいな、はい、ぜひゴールデンウィークのね、とりあえずランチペア君にメールを俺送ってCD なりそこさんの曲を聴きながら、はい、アリビラに向かってテンションを上げてみんな戦いみたいな感じですけどね。いやでもすごい、ありがとうございます、はい、50% オフで4月の27日から5月の6日まで、はい、ありがとうございます。すごいニュースですねこれ。室内のね、うん、サウナもありますので。あ、そうか、低温サウナとか水圧で楽しめるプール、これいいな、はい、1日楽しみますねこれだけでも。そうですね、2000円で。意外と紫外線強いですからね、中の方が意外と良かったりするんですよね。意外と良かったりするいやこれは素晴らしい、はい、いや本当にありがたいニュースをいただきました、ありがとうございます、はい、イカロスと、そしてこのリラクセーションプールね、はい、サウナもついてます。ぜひね、本当に4月27日から5月の6日ユンタンジャーって言ってもらったら、そうですね、50%オフということで2000円で楽しみますので、はい、うん、お問い合わせの方ですね、うん、お願いします、098-982-9111、はいはい、でリラクゼーションプール、うん、で受付の方を行ってますの で、はい、そちらの方に行っていただければ、ご予約が必要ですのでね、はい、よろしくお願いしたいと思います。ありがとうございます、はい、長谷川さん。そして今日リスナープレゼントのお話をしました、はいはい、早速ですねメールが来ておりまして、あ、嬉しい、はい、読谷のチョッチーさん、チョッチーさんありがとうございます。
ちゃんと住所もね書いてます。送らんから取りに来てくださいね。ペアランチ券プレゼント希望します。パティオフェスティバル観覧楽しみです。ユンタンジャ出番ですよさん、アリビラさん、ナイスな情報ありがとうございますということでね、メッセージが来ております。いや嬉しいですね。先に送ったからといって確実に当たるとは限りませんのでご了承ください。ありがとうございますね。そういうふうにメールとかね、来ていただいておりますけども、本当にあの電話でも大丈夫です。メールができない方もね、私たちイベントの方にお電話をいただければと思いますのでよろしくお願いいたします。はい、さあということでですね、はい、今アリビラの方ではまたもう一つ最後のニュースで、はい、私たちも協力させていただいておりますがエンジョイカード、はい、あの話題を最後お届けしましょう。はい、村内のですね、観光をより楽しくよりお得にお楽しみいただけるですね、はい、特典満載のカードをですね発行しております。はい、で例えば、どちらにします、FM 読田さん。いや、まあ、うちはいいですけどね。いやでもこれ、まあ、とりあえずもう20、読田村内の23の、はい、お店施設の方にですね、ご協力いただいて、はい、それぞれの、店舗での特典がそれぞれついてて、ドリンクサービスであったりとか、そうですね、あのアリビラの方でもランチ券の割引が、はい、あったりとかですね、あとは何年以上お買い上げで、オリジナルなんかプレゼントとかね、そういったいろんな特典がついたカードを、アリビラの方で今販売しておりまして、これおいくらなんですか？お一人様1枚500円という感じで、なるほど、一応有効期限を設けさせていただいて、3日間、読谷を3日間楽しめる、楽しめると、はい、カードこれお得に、観光客、これ宿泊客じゃなくてもいいの？そうですね、一応あの宿泊客もそうなんですけど、地元の方もご利用いただけるので、はい、アリビラの方でですね販売してますので、なるほど、じゃあこれ週末金曜日ぐらいに500円で買って、はい、金土日って使えるわけだ、はい、そうですね。おー、なるほど。例えば、まあ、トップマリンさんダイビングしたいなっていうのがあったら、うんうん、そのダイビングの特典がついてる、ものを選んでとかですね。素晴らしい。ぜひとも少しお問い合わせはこちらの方もホテルニコアリビラなどね、そうですね、アリビラの方にご連絡いただければと思います。はい、よろしくお願いしたいと思っています。はい、さあお送りしておりますユンタンジャ出番ですよ。今日は本当にもう情報満載、先ほどのねチョッチーさんからもねありましたけども、ペアランチ券2組の方にプレゼントということで、はい、中川さんありがとうございます。ありがとうございます。はい、よろしくお願いします。そして、先ほどご紹介しました成底優子さんの、ダイナミック琉球の応援バージョン、この CD を5名様にということで、成底さん見てるかな、成底さんありがとうございます。東京でありがとうございます。ぜひともね頑張っていただきたいと、私たちも応援したいと思います。はい、そして、先ほどご紹介ありましたイカロス、はい、ね、リラクセーションプールというセットになったやつ、これがユンタンジャと言っていただけると4月の27日から5月の6日まで 50% オフということでね、はい、体験できますのでぜひそちらの方もお楽しみください。はい、この放送は、YouTube でもまたアップしますのでね、そちらの方でも繰り返し見ていただければ幸いです。中川さん今日はありがとうございました。ありがとうございました。